これからね、サーフトリップ行こうと思うんやけど、持ってるスポンジボードがちょっと壊れてしまったんで、これから修理していきたいと思います。これスポンジボードの、これなんでもやな、オーストラリアから来たやつ、 88? 88かな。これのこのフィンボックスが、これ今もうシリコンでこう固めてあるけど、フィンつけたままいっぺんこかしたよね、風強い日に立てかけてて、車にこう車に立てかけてて、風強いからバッターンってこけて、フィンボックスもぎ取れてもたから、これちょっとまあ修復してんねんけど、で今回はここの、これ見えんかな、ここちょっとクラック入ってるよね。これこっちがクラックと、こっち側もここクラック入ってて、この間サーフィンしてる時にこうフィンつけてたら、このクラック入ってるからさ、挟み切れへんくて、これがガタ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 して、気づいたらフィンボーンってなくなってたんや。でこのこれなんかスポンジ用のフィンなんやけど、これ柔らかいんやね、こうフレックスっていうか、うん、でこれあんまり好きじゃないから、ちょっとこっちのフィン買ってみて、これヤフオクかなで買ってみて、5000円ぐらいやったんやけど、はめようと思った今。今見てこれ、はまらへんこれ、長すぎて、うん、だからここちょっとこう切って、もう一回ドリルで開け直してつけてみようかなってこれから思います。 OK。でフィンと一緒にちょっと今会社の中入ってきたんやけど、これをこの後ろの機械で加工していこうと思います。ほなこれからこの部分ちょっとカットしていきます。これ切れたんやけど、このビスソナもう薄すぎてこっち取れてもだから、もうちょっと切って穴開け直していきたいと思います。OK。 でさっきまで開いてた穴の径に合うこれドリルがちょうどこれやったんで、ちょっとサイズだけ測ってみると、5mm ぴったりやね。だからこれで 5mm の穴をここに開けていこうかなと思うけど、多分 5mm これこうやったらギリギリやな。これでいいか、ここギリギリ狙って、ここね、ここギリギリ狙っていこうかな、ちょっとこの辺フィン削れるけど、まあそんなまあどうでもいいかな、こんな感じ。ここのバイスに挟んだんで、ここに開けてやろうと思います。道具はこれ、こっちか、これマキタのやつで開けていこうと思います。センターずれてもたね、ビス閉まるかなこれ、とりあえずちょっと閉めてみます。わかる、このビスちょっと斜めになってんねんけど、のフィンに当たって頭が、だからちょっとこのフィン削らなあかんな。こっちはめた時の長さはちょうどいい感じで、ほらちょっと隙間できたかな。まあどっちにしろこれもうフィンボックスいかれてるから、あの接着剤でガチガチにオンフィンみたいにしてつけるから、もう取れへんねんけどね。でこのグラインダーでここ削っていこうと思うねんけど、一人でちょっと撮影しながら削ることできへんから、削った後お楽しみに。見て、削れ終わったけど、これほらちょっと削れてる、2、3秒でここまで削れたから、簡単に削ることができたんで、はめ込んでいきます。今なんとか固定したけど、このビス短い、もともとついたやつ短かったから長くしたんやけどさ、根本的に問題があって、この何フィン止めるところ、これこっちにしかレールがないよね、下のナットを受ける方が。だからこっちに穴のタイプあるやつじゃなくて、こういうやつ、こういうやつ、これほらこれ手前側にこうやって止めるようになってるやん、これ後ろやんか、
これ前のやつにせんとあかんわ。もう今もうどうしようもないから、もうここでなんとか止めたけど、もしみんななんか買うんやったらこっち側に止めれるやつね、うん、それじゃないとうまくつけへんと思うわ。これはもう今から固定するからで固めようと思うんだけど、でこれが今日買ってきたやつ。これね、このゴリラグルーか、これをここに垂れ流してガチガチに固めたろうみたいな。じゃあ今からやっていきます。で袋から出したんでこれ垂れ流していこうと思うんやけど、これ使ったことないからどれぐらいくっつくかわからんのよね実際。うん、もしかしたら全然あかんくてまたフィンなくすかもしれんやけど、とりあえず行ってみようか。もうビッチビチになるまで入れだった。これでくっつけんかったらマジでもうどうしようもないな。板ごと変えなあかんわ。うん、ちょっとまあ今日晴れてるから外まま数時間放置してみようと思います。でちょっといっぺんはめてみたんやけど、やっぱガターが多くて、これ見にくいかな、こっちの方がいいか。このガターがこれがねグラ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 したから、ここになんていうのこれガーゼみたいなちょっと2枚ぐらい挟んでガタつきなくして固定しようと、もうちょっと入れてるんやけどね、これでうまくいったらいいな。うん、ちょっと待ってみよう。でさ、その待ってる間にさ、もう一個修理したいとこがあって、ここテープ貼ってんの分かるかな、これ。これテープ貼ってんねんけど、ずーって。この側がね、上のとこがベロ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 めくられてくるから、こっち見てくれたらいいけど、これほら、こうなるんよ。使ってたら。こっち側も修復しようと思って、これ。ゴリラテープ。今日はもうこのゴリラテープにお世話になってビーって貼って、うん、終了しようかな。じゃあちょっと貼っていきます。はい、ということでテープ貼ってって、ここほらずっと1メーターぐらいかな、それとこのノーズの方にここ一箇所、こっちね1年ぐらい前に貼ったやつなんやけど全然使えてるから、なんかちょっと取れそうだけど、まあまだいけるかな、まあ、スポンジボードやからね。うん、 OK、 これでロードトリップの準備が整ってきました。あとでこの上に乗っけていこうと思うから、今日はまあとりあえず修理ということでね、はい、参考になればと思います。ではまた。